かいいですね、なんかコンビネーションがやっぱりこの2人はね、そうかもしれないけど、絡み方、何かを彷彿とさせるなんかこの組み合わせでございますね、うん、なんとかマン、ね、いや、合ってますよ、なんとかマンのラジオをこれから始めるわけじゃないですか。何をお前ガッチャ、何を言ってるんだぜ。ずっとやっぱり憧れてたとこあるんで、僕あの浪川さんに憧れてこの世界目指したみたいなとこあるんで、だからそうやって今こうやって面と向かってこうやってお話しさせていただけるのはすごくやっぱり光栄至極でございます。顔だからあれだよ、もうあれなんですよ、うん、お前はあれなんだよ。あなた本当に考えなしに喋るのやめてもらって、実は原作の方ではね、そんなにこうジン変身しねえみたいな。そうそう、そこのアクションが魅力というよりも、うん、おい先輩だけど、おい小指の汚れを気にしてんじゃないよ。あ、さあということで、まあ、恥ずかしい過去のエピソードとかあります？ないですね。なんか中二っぽくないですもんね、浪川さんね。いや、中二かどうかわかりませんけども、まあそれはありますよ、そういう場面も。ただ失敗談とか僕全然ないです。失敗だと思わないタイプじゃなくて、失敗とかないですか？いや、何今の声、初めて聞いた声が、いやいや、ないっすよ。え、言いましょうか？いやいやいや、いい、いや、ないもん。デッドナイトレイディオ。ちなみに浪川さん何部だったんですか？僕は高校の時はハンドボール部ですよ。チってなんすか？いや、だ、ち、見逃さない、いや、聞き逃さないよね。中学の時、卓球部なんですよ。あ、中学の時は卓球部。はい。あの、東京都ベスト8です。卓球。え？卓球めっちゃうまいっすよ。え、じゃあその話カットでいいですか？デッドナイトレイディオ！で、ドライブをかけるんだよ。ドライブっつって上にこう、スッって擦り上げる感じね。あー。いわゆるラケットをね、そう、ボールからラケットをこう擦り上げる感じ。回転をかけるんだね。そうするとちょうどおでこに来んの。うん。で、俺、思いっきりバーンって振り上げたら、肩が脱臼したのね、そのまんま。で、その勢いで、ブラーンってなって、反動つけて、おでこに、その、ラケットがドカって当たって、うん、俺、試合中肩抜けて、おでこから血出しながら試合やってたのよ。それで、それやってたんですか？肩抜けてんのに？そう。それで、負けた。で、落ち、落ち。落ちでしょ？落ち。それ友達が。落ちのクオリティー。俺も思った。これ話さなきゃよかったなと思ったんだけど。うん、負けた理由が、うん、友達もダブルスだったんですよ、ちょうど。うん、ダブルス戦だったんだけど。友達が、話し出して。話し出して、うん、あ、意味もなくね。うん、その友達は意味もなく話を出して。横向いたら俺脱臼してるわけよ。やべえじゃん。話し出して。こっちは頭から血流してるんですよ。あっちは話し出して。で、試合、負けた。落ちのクオリティー。シュレタイキー。俺が浪川さんのせいで、このエピソード、シュレタイキー。はい。え、もう終わり？あなたの、あなたのしょうもない、ほんと、オチのない話のせいで、メールは読めない。やめてもらえます、今後そういうこと。わかったわかった、ごめんごめん。今後はメールいっぱい読もう。でしょ？うん。あなたのしょうもないお話いらないんですから。あの、肩、ラックして。おい、それ喋り方もおかしくなってる。なんと試合に負けたってさ、そのクオリティの話やめてもらえます。私、反省しました。え、何でしょう。あっちの方にある、うん、なんていうんですか、あそこのほら、あっちの方にあるなんていうんですか、あそこのほら、もう喋るのやめてもらっていいですか。うわ。作りません。ただ他の人が乗るとちょっとなあいつって。そうだね。白い目で見られる。そういうの僕嫌いなんで、白い目で見られたりとか、なんか文句言われるのすごい嫌いなんで。そうなんですか。得意だと思ってましたけど。デッドナイトレイディオ。こと重要だ。マモだってなんか新しいじゃん。ちっちゃい正義。何が？ああ、それちっちゃい正義？それまた全然コーナー変わっちゃうけど。あ、そうや。あなたなんでさ、ぐっちゃぐちゃだな。あのね。あ、僕は、何うん、天城コーポレーションの財力があったら、うん、浪川さんを、直したいです。浪川さんを、うん、どこはとは言わないけど、修理したいですね。修理したい。はい。ちょっとだけですけど。ちょっとだけ？はい。ほんと？じゃあさ、うん、なんかこう、上手に読めるように修理してもらっていい？
かいろいろと。だって僕あのいろいろあるからさ。ほらこんな空気にするでしょ。あ、じゃあさ、空気を一変させるなんか装置作ってよ。あなた持ってるじゃない。ナチュラルボーンでその空気持ってるじゃないのよ。はい、ということで初回でしたが、はい、いかがでしたか今日は。いやなんか初めてのね、あのコンビでやらせていただいて、うん、あの本当に何でしょう、あの後悔してます。え、僕しっくりきてるんですけど。いや、二人でやることには、うん、僕は嬉しいですよ。おうおう、まあ、元やれること自体はすごい嬉しいですけども、うんうん、あの自分のトークに。ちょっと今日がっかりしちゃったの？がっかりしちゃった。この辺でお別れしますから。デッドナイトレイディオ。今回2回目じゃないですか。はい、2回目。まあ放送も始まりましたけども、うん、あの、ね、怒られたんですよ。え？誰に？この打ち合わせで。打ち合わせで？このラジオのディレクターにですか？おお。もっと考えて喋って。編集しきれないんですよ。嘘でしょ。そうでしょ、この番組で初めましてのディレクターでしょ、分かって初めましてのディレクターですに、ナミカさんもっと考えて喋ってくださいすごいなんかね、みんなフォローしてくれるんだけど、ものすごい新人を扱うようなね、こうなんかあんまりこう言っちゃいけないんじゃねえかなみたいな雰囲気で。いやいや、そんなこと言われたんですか、ナミカさん。僕も同じこと思ってました。あれちょうどですよ、ちょうど同じこと思ってました。なんかね、いろんな人からで来たよ、コメントとか。なんですか、なんですか、うん、なんかね、うん、マモがなんか修理しなきゃいけないって言ったじゃないのこと。いや、前回の1回目の放送かな、ちょっと言ったかもしれないですね。はい、あの天城コーポレーションの力を使ってちょっと修理して、もう修理 しすぎてもう大変だから、かわいそうだから、マモ俺やっぱ考えて喋るわ。あの、上川さん今日始まってからずっとあんた何言ってんすか。あなた今日、あなた今日説教モード、説教モード、カットモードで。いやいや、今日さ、考えて喋るって、はい、言われて考えてなかったんですか。いや、だからこれね、知ってる皆さん、これリスナーの皆さんも聞いてほしいんですけども、はい、これ桂先生も聞いてんですって。おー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 、そうですよ、そうですよ、桂先生も聞いてくださってます、はい、でも2話目も放送しちゃいましたから、僕で。何の話ですか。あ、な、そう、2話目以降ね、あ、そうなんですよ、あの今後 あのテレビの方の放送、はいはい、2話ね、放送になりましてですね、ジンはパクさんがやるんじゃないかなんてことがね、あの噂されてましたみたいなことを言わないと、そんなの全然わかんないので。ナミカさん、そうそう、あの、ね、そこまで言ってからちゃんと、あの、そうそう、ネタの方に行ってもらわないと。次振りがあってネタがあって落ちみたいな。あ、そういうの。じゃあ、あのさ、この間、ね、パクさんの違う番組で、はい、あの、あったんですよ。ほうほうほう。で、Z マンどうって言うから、うんうん、いや、頑張ってるよ、みんな、つって、うん、すごい一生懸命やってんだって話をして、うん、じゃあ、あの、パクさんが、うん、じゃあ、みんなのさんによろしく伝えといてって言った時に、うんうんうん、ちょっと危険を感じたんで、まだよろしく言ってないです。マジっすか。まだよろしく言ってないっすか。まだ言ってないっす。アウトロっすね。さすがっすね、先輩。よろしくって挨拶をみんなに頼まれたのにまだ言ってないんすか。まだ言ってないっす。うわ、憧れるな。デッドナイトレイディオ。